仲良く死ぬのか。せめて天女でも現れて手招きしてくれりゃな。神々しくも軽やかな舞、美しい。俺の天女、あんたと一緒なら喜んで天に召されるぜ。おっと。そのくらいの傷なら大丈夫よ。それに私は天女じゃなくて三蔵法師。人を探してるの孫悟空って言うんだけど、誰か知らない？いたずらを戒めんと封印しておいた孫悟空が姿を消した。三蔵法師は行方を追って旋回を断つ。天竺への旅を終えた三蔵法師の次なる行き先、それはオロチが生んだ混沌極まる世であった。そのうち現れると思うぜ。潰す。それより前に浅井を救援に来たのはいいね。長政のやつに囲まれちまってる。もう手遅れか。ほら元気出して。私が来たらもう大丈夫。まさしく光の女神。じゃあな。間に合ってよかった。何をしちゃったよ。地獄で生きるとはまさにこのこと。この木まで噛み砕いてくれる。まあよかろう。敵将打ち取ったぜ。すげえな。次に会った時が貴様の最後だ。敵将打ち取ったぜ。お見事な戦ぶり。おむ、これが最下衆の戦い方だ。呼んだ。貴様はここで口当てろ。無事旦那にきや。ピクション、この超瞬間が打ち取りました。これもやりますね。いざカレー。ごめん遅くなっちゃって。怪我はない。あれだけ落ち着いてて。感謝します。貴様の最後だ。ピクション、この超瞬間が打ち取りました。お見事な戦ぶり。まあよかろう。敵将打ち取ったぞ。じゃあ困ってる人を放っとけない。さあ行こう。アガブ一番がいい。容赦はいらん。このまま押し潰せ。大丈夫？あなたの力になれてよかった。なんと慈悲深いお方だ。かたじけない。任せときな。じゃあな。じゃあな。どうにもならぬ。敵将打ち取ったからね。お見事でございます。
るさい虫が入り込みよったな。いじり尽くせ。この木まで噛み砕いてくれ。してやられた。敵将打ち取ったぞ。物質は順調だね。みんなこの調子でいこう。助かったんだから笑って笑って。でも長政様がご助成感謝します。ブリャ、殺されてたまるか。敵将、この超襲来が討ち取りました。お見事な戦ぶり。さあどこからでもかかってこい。貴様はここで口当てろ。次は負けない。敵将、討ち取ったからね。俺もやりますね。長政さん、遅くなってごめんね。でももう大丈夫。援軍とはかたじけない。だが、そう、私は最高奉仕、よろしくね。先生、あがくがいい。それ敵将、打ち取ったからね。お見事な戦だ。俺もやりますぜ。三蔵殿の舞こそ人が求めてやまぬ至高の美。その美に誘われ、私もなお美しく舞います。長江さんって楽しい人だね。貴様の血肉食らい尽くしてやるわ。痛い目に遭いたいか。まあ、よかろう。この超襲来が打ち取りました。これもやりますね。覚えたぞ。敵将、打ち取ったぞ。お見事な戦ぶり。まだまだじゃ。神楽に悲鳴を上げさせろ。この木まで噛み砕いてくれる。何を手間取っておる。まさかの敵じゃないか。ブリャ、殺されてたまるか。敵将、打ち取ったからね。俺もやりますぜ。じゃあな。お見事な戦ぶり。三蔵さん、その前におしまいだぜ。あなたの魅力に抗える男なら嫌しないんだ。反則なんてしてない。一生懸命踊ったよ。伝令、味方援軍まもなく到着するとのことです。敵の援軍じゃぞ。こうはさせんぞ。あれじゃ救援に来てくれるみんなが困るよね。邪魔してる人たちにどいてもらわなきゃ。参りますよ。お前の相手この俺だ。久々に強敵と会えたわ。敵将、打ち取ったぞ。見事でございます。よかった。困ってる人は全員助けられたね。みんな力を貸してくれてありがとう。お見事な戦ぶり。敵将、打ち取ったからね。俺もやりますね。俺がぶっ飛ばしてやる。さあどこからでもかかってこい。わしにはべりわかめを楽しませよ。楽しませるってこんな感じでいい。見事な戦ぶり。次は負けない。敵将、打ち取ったからね。見事な戦ぶり。こいつなんて強さだ。敵将、打ち取ったからね。俺もやりますぜ。
任せとけな。見事な戦ぶり。おしまいだぜ。お見事な戦ぶり。山が入ってるみてえだな。一丁悟空様が片付けてやっか。お見事な戦ぶり。お見事な戦ぶり。お待たせ。さてここまで一発逆転といこうぜ。いやいや、これは癖になるわ。逆勝、矢口取ったからね。お見事。策など不要ですかな。やら。わ。お師匠様。悟空、勝手に戦艦から消えたりして心配したでしょ。いや、すいません。そのちょっとばかし外の空気を吸いに。じゃあ気は済んだよね。さ、帰るの。それがそうもいかなくなっちまってね。悟空、何でこんなことするの。お待たせ。やっ、なんつうか、おっかない人たちと関わっちまってさ。お師匠様に勝てるのは逃げ足だけかよ。敵将、討ち取ったからね。おかげで勝利を得られた。恩義には必ず報いよう。それにしてもせっかく悟空を見つけたのに。でもまたきっと会えるよね。